立って回る立って回るわーしょいわーしょい。ホークスは笠谷と嶺井のバッテリー、そして7回裏マリーンズの攻撃は9番の中村奨吾から。最近から仕掛けてると思いますけどね、スピンこれで。そうですね。この回の先頭バッター中村奨吾、塁に出ることはできませんでした。10月10日のイーグルス戦のタイムリーヒットからまた荻野らしい見たいですけどね。高部が今シーズンはプレーすることができませんでした。いいですね。150キロ近いピッチング切ってますね、ソフトバンクもね。今どのチームもリリーバーが150キロ当たり前になっています。160キロぐらいいかないとね。球力が課題と言われていますが、この回から登板してツーアウトランナーなし。フルカウント。ですからピッチャーの笠谷が入ります。しっかり足。おー写真。静かだから竹丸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 よいしょ。竹丸いいピッチングしてんじゃないかなあ。なんとか持ち直してる。松川かこれは。松川がいいんじゃないか。二塁ランナーがタッチアップ三塁へ進みます。さすがにちょっと上がりすぎました。タイムリーツーベース。竹丸竹丸竹丸お竹丸あーヒットさ、何が怖いってさ、ヒット何が怖いってなんかバカ勝ちした次の人さ、負ける負けんだよ。負けんだよね。ママ沢村だって松川だよ。竹丸竹丸ですうわー何やっちゃった？エラアウトゲッツーだろここは。誰がゲッツーにいるの？沢村暴投した。竹丸よく取ったよ。冒頭でも勝ったからいいやろ。ね。おい竹丸ケツ向けんの？痛い痛い竹丸。よーしよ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 し。バーサー無理無理。竹丸無理。勝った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 。見てる？ほら。同期がさ、笑ってる。うわ。ゲーム全体で言いますと、
久しぶりの先発、その中で3回パーフェクトのピッチング、守っていてどのように見ていましたか？本当に心強い選手が乗って決めたいと思いますので、明日もよろしくお願いします。まずは先頭打者、ホームラン、小島選手でした。所さん、しゃがむとどんな感じなんですか？ Yo buena energía, como se morró, y yo fui con me sentí bien porque aquí primero hizo uno y después otra vez. 竹丸先生